はい、こんばんは、タカです。為替の方が全く動きがないですね。ただし、為替以外の流れを見ていくと、例えば株式、日経平均はすごく大きな下落になっています。ダウ平均に関しても、引け間際ですね、昨日、大きな売りが入っています。今日もまだオープンしていませんけども、現状では売りが入っているんですよね。環境としてはリスクオフの流れが見えてきています。為替市場で見ていけば、こういったリスクオフの相場というのはドルは買われやすかったりはするんですけども、ただこれも絶対ではないんですよね。今日の動きを見ていきたいと思います。こちらがドルインデックスの1時間足日足を重ねています。値動きを見るともう昨日から全く動きがないんですよね。少し不気味なぐらい動きがありません。これもレンジの中でこういった動きをするんであればわかるんですけどもね、これはサポートを割れています。流れとしては強い下落の流れを見ていける環境の中にあるんですけどもね、さらにサポートも割れたところですから大きな売りが入ってもおかしくない。でもなかなか下がらない。現状ドルに関して動きがないですけどもね、ただこういったリスクオフの環境ではドルが買われやすいということは、もしかしたらドルは買われているのかもしれませんよね。ただサポート終わっているから売りも強い。今現状で値動きがないということは、こういった売りと買いとの攻防がしっかり出ているということ、この決着というのをまずは見ていく必要があるかと思います。はい、こちらが通貨の強弱チャートになります。こうやって見ていただくともうほとんど動きがないのがわかるかと思います。ちょっとこれではね、流れを見ていきようがないかなと思います。もう現状はもう様子見ですね。ただし、流れが止まっているということで、足場を作ることにもなりますからね、この足場からの抜けという形が、次のトレンドを生むかもしれません。通貨によってはかなり嫌な位置で足場を作っているものもありますから、そのあたりを、少し見ていければと思います。はい、こちらがドル円の1時間足日足を重ねています。今のドル円は少し分かりにくいように思います。下から見ていけば上昇トレンド見えてきます。押しの安値、サポートはまだ割っていません。ただその割にはこの押しも深いですよね。高値から見ていけば足場の崩れも見えています。高値から見ていけば下落のトレンドも見えている。この波を見ても戻りの高値は抜けてないんですよね。買いの流れも売りの流れも見ていける。さらに見ていけば大きな波も見えてくるんですけどもね、どの波を見てもまだ決着というのがついていません。下落を見ていくんならば、この押し安値、サポートを割れてこないとなかなか難しいと思いますし、買いを見ていくんならば戻りの高値は抜けてこないとなかなか買いは入ってこないんではないかなと。特に買いに関してはね、ここで一旦足場を作っていますから、足場の加減というサポートもあります。これも割ってますからね、戻りが入れば当然こういったところは壁になりやすい。買いの流れを見ていくんであれば、こういった目の前にある壁を抜けてこないといけない。なかなか大きな壁にはなっていそうです。これはもういつ抜けてくるかというのがもう分かりませんからね。現状では上下に大きな壁、大きなトレンドを見ていくにはもう難しい環境、相場にはなっているかと思います。トレードしていくんであれば、この壁をバックにという形でレンジ相場を意識していくんじゃないですかね。下の下限が108円の50付近、上の壁は109円。ひとまずはこういったレンジを意識しながら抜けを見ていくことになりますね。抜けてくるまでは様子見、これでも全然いいと思います。少なくとも無理をして強引にトレードをしていくような相場ではないようには思います。はい、こちらが15分足に4時間足を重ねています。短期足を見るとこの109円がかなり意識されていそうですね。前回はこの壁の上で足場を作っていましたけども、この壁はもう抜けてしまっています。今はこの壁の下で足場を作り出していますけども、まだ決着というのはついていません。現状トレードをしていこうと思えば、この中の動きを取っていかないといけないわけですよね。なかなか難しいように思います。値幅も小さいですし、やるんであればレンジトレードということになりますけどもね、いつ抜けてくるかも分かりません。現状では少し手は出しづらい状況かなと思います。ドル円はもう完全に様子見でいいんじゃないですかね。無理をする相場ではないように思います。流れが出てくるまで待てばいいように思いますね。はい、こちらがユーロドル1時間足に日足を重ねています。ユーロドルに関しては少し嫌な形があるんですよね。まずはこの高値をブレイクしているこの上昇の波になりますけども、ブレイクこそはしていますけども、その後の高値更新が見られません。現状はもう調整局面に入っていると見ています。ということはこの下のサポートがあるかどうかをまずは探していく必要がありますよね。今日の動きを見てみると、昨日の安値を更新していません。まだ東京時間だけですけどもね、ただもしかしたらこの辺りはサポートになってくるのかもしれません。過去を見てみると、一度頭を押さえられていたポイント、壁になっていた場所ではあるんですよね。過去の値動きと今の値動き、今の値動きを見てみると、このサポートの上で足場を作り出しています。ロンドン時間はこの東京時間でできた高い安を抜けてくる動き、特にこの下に抜ける動きが出てくるとちょっと怖いですよね。
サポート割れということにもなりますし、昨日の日足の安値更新ということにもなります。ということはこれは値幅調整につながってくるかもしれません。逆に 1.21 の20付近にサポートが見えてくれば、これは高値圏のレンジ相場になってくるかもしれません。まあ、いわゆる日柄調整ですね。もともとは強いトレンド、高値もブレイクしていますから、ちゃんとここで足場を作ってくれるんであれば、高値ブレイクという形を見ていける流れというのはあるように思います。今日の夜はね、この東京時間でできた高安、これを意識してチャートの方を見ていくことになりますね。上の方に抜けたとしてもこれレンジの中の動きですからね、まあ、大した動きにはならないように思います。ただこれ下の方に割ってしまうとサポート割れ、昨日の安値割れということにもなりますからね、この動きは警戒はしていきたいですね。まずは今日の日足の終値、どこで引けるのかに注目をしていきたいと思います。はい、こちらが15分足に4時間足を重ねています。短期足を見ると少し嫌な形が見えてくるんですよね。すでにこのサポートを割っている形が見えています。足場の崩れになってるんですよね。現在この足場崩れたところで再度足場を作り出しています。ですからまあ高値から見ていけば売りのトレンドが見えてくるんですよね。もしこの下のサポートを割ってしまえば下落の流れがはっきり見えてしまうことになります。上位足でも見たようにこのサポートを割ってしまうとね、値幅調整を意識して見ていくことになるかもしれません。ですから目線としてはこれ下に抜ける動きに警戒をしていきたいんですね。仮に上の方に抜けたとしてもここね、レンジがくっついちゃってるんですね。再度ここでレンジを作ることになるかもしれません。レンジがくっついてるということでこの辺りをひとまとめにして大きなレンジで見ていくことになるかもしれません。どっちにしてもこれ上の方に抜けてもレンジの中の動きなんですよね。大した動きではないように思います。やっぱりポイントはこの下のサポートかなと。 1.21 の20割ってくるかどうかが今日の値動きのポイントになってくるんではないかなと思います。今は値動きがないがためにここで足場を作っています。この足場からの下への抜け、この動きは警戒をしていきたいと思います。はい、変わりましてこちらがユーロ円1時間足に日足を重ねています。これは朝の動画でも触れましたけどもね、かなり嫌な形で引けているんですよね。132円を明確に意識されているように思います。短期足は高値をつけているんですけどもね、なかなか高値をキープできない。高値でしっかり継続した買いが入ってこないんですよね。今日も再度買いが入ってきていますけども、まあ、昨日のこの動きもありますからね、今日もこの日足がどうなるか終値を見ていかないとちょっとわからないですよね。ちなみにユーロ円に関してははい、こちら週足を重ねています。週足を見ていくとトレンドが継続してるんですよね。今週も高値更新を見ていきたい流れがあります。ということはまあ買いが入りやすい環境はあるんですよね。こういった環境で日足がブレイクしてくればそれはやっぱりトレンドを見ていくことになるかと思います。はい、1時間足の方に戻します。今これ抜けたという決着はまだついていないんですよね。昨日は潰されました。今日も高値試していますけども今日はどうかといったところ。日足がしっかりブレイクしてくれば週足の上昇トレンドもありますからね、強いトレンドを見ていくことになるかもしれませんね。ただ現状ではそういった結果は出ていないですからね、この位置で何かするのは難しいように思います。今日に関してはこの日足の形を見るということでいいんじゃないですかね。しっかり抜けてくれば明日以降はしっかり買っていけばいいように思います。この日足というのはまだ閉じていません。昨日のように潰されることも十分可能性としてありますからね、終値をしっかり見ていければと思います。はい、こちらがポンドドル1時間足に日足を重ねています。昨日のポンドはもう驚きの動きでしたけどもね、 1.40 重要な壁だと見ていたんですけども、この壁を抜けてきました。当然トレンドを意識していくことになりますから今日も高値更新を見ていきたい環境はあるんですけども、ただまあ値動きを見てみると高値は更新していません。買いが入ってこないですね。まあ、売りも入ってこないですけども、値動きがないということはこのまま引けてくれば明日以降は調整局面を見ていくことになるかもしれません。そうなった時の懸念点が一つあって、まあ、こういった 1.40 抜いてきているのはいいんですけども、これ抜くための足場がないんですよね。個人的にはかなり大きな壁だと思っていましたんで、抜くためにはそれなりの抵抗というのがあるように思っていたんですけども、値動きを見てみるとこれ全く抵抗がないですよね。これが少し気になるポイントではあります。流れが出ているうちはいいんですけどもね、一旦流れが止まって調整に入った場合、再度この 1.40 を試すような動きになった時に、この辺りがサポートになってくるかどうかというのがちょっとわからないんですよね。少なくとも直近では壁はありませんでした。押しが入った時にこのままスコンと抜けてしまう可能性、今現状では売りが入っているわけではないですからね、まあ、そこまで気にする必要はないと思いますけども、売りが入った時にこの押し目買いを見ていくブル派の存在というのが本当にいるのかどうか、この辺りがポンドドルに関しては少し懸念材料かなというふうに思います。強い流れではあったんですけどもね、ちょっと強すぎるんですよね。足場がない点は十分注意はしていきたいと思います。はい、こちらが15分足に4時間足を重ねています。短期足を見てみると強い上昇トレンドは見えていますけども、流れの方も止まってますね。今は調整局面、
昨日の動きと今日の動きでうっすらサポートが見えてきました。 1.4 インチ付近ですかね。今日は全く動きがないですからね、まあ、足場を作る流れになっていますけども、ポンドドルに関しては強い流れがありますからね、一旦調整に入ったんであればサポートが見えてくるんであれば、ロングというのは継続して見ていけるようには思います。ただ上位足でも見たように怖いのがこの足場の崩れですよね。下の方に抜けてしまった時にこの強すぎるトレンド、足場が全くない状況ですからね、どこで止まるのかというのがちょっと読めないです。 1.40 は大きな壁だったと思うんですけども、短期足で見てもこれ足場が全くないですよね。本当に強すぎる動きなんですけども、現状も流れ止まってますからね、調整があってもおかしくないように思います。この250ポイント以上の上昇に対して、この調整というのは30ポイントほどなんですよね。すごく値幅としては小さいように思います。もしかしたらもう一回り大きな足場になってくるかもしれませんね。まあ、そういったのもある程度イメージしながらこの調整の動きを見ていきたいと思います。ポンドに関してはちょっと手は出しづらいですよね。すごく強いトレンドはあったんですけど、今はもう流れが止まっています。足場作ってくるんであればね、まあ、いずれまたブレイクという形も見ていけるように思いますけども、まあ、少しね調整の期間も必要ですからね、足場作りという面でも時間調整は必要なように思います。今は無理に大きな相場を見ていく流れではないように思いますね。この下のサポートを割ってくるかどうか、ここに注目をしていきたいと思います。はい、こちらがポンド円1時間足に日足を重ねています。今の時間少し動きが出てきましたかね。全体的な流れとしてはドルや円が弱くて、ユーロ、ポンド、豪ドル、このあたりが強い流れになりつつあるかなというふうに思います。欧州時間に入ってまずはドル売り、円売りの流れですかね。ただまあすんなり円やドルを売っていける環境にはないようにも思うんですけどもね、チャートの方ちょっと見ていきたいと思います。まずポンド円なんですけども、この152円を抜けてきた強いトレンドが昨日は出ています。昨日はもうポンド自体がすごく強かったんですよね。当然まあトレンドを意識して今日も高値更新を見ていきたいということになりますけども、今強い買いが入ってきていますからね、この高値でキープできるかどうかはすごく大事ですね。今154円に乗せようとしていますけども、この買いが続くのかどうかが注目ですね。まあ、高値を更新してくればこれはもうトレンドを見ていくことになりそうですね。はい、こちらが15分足に4時間足を重ねています。ただ短期足を見ていくと抜けたという形ではないんですよね。今は高値圏でのレンジ相場、流れの方も一旦止まっています。ですからこの調整局面を見ていくことになるわけですけども、昨日と今日でまあサポートが見えてきましたよね。153円の50付近が下のサポート、対して上の壁というのが154円。今はこの高値を試していますけども、ただ今もこれレンジが見えてしまってますからね、この高値付近でロングをしてしまうということはレンジの上限でロングをするということになります。今もレンジ見えてますからね、やっぱりロングをしていくんであればレンジの下限ということになるかと思います。ですからまあこの位置からロングをしていくというのはやっぱり避けたいですね。レンジが見えている以上は、まあ、買いを見ていくんであればまずはこの下のサポートを意識していくことになります。高値でもあえてロングをしていくんであればやっぱり相当慎重に見ていきたいですね。はい、こちらが5ドルドルの1時間足日足を重ねています。5ドルはチャートすごく強いんですよね。ここに大きなレンジが見えていますけども、レンジからブレイクしてきた流れがあります。現在も流れは止められてしまってますけどね、ただ調整局面で見ていくことになりますけども、今日の動きを見る限り、0.78 の20付近にはサポートが見えてきているように思います。ついさっきですけどもね、円の売りドルの売りという流れ出ましたからね、東京時間でできたこの高安の高値の方を抜けてきています。ただこれまあ高値を抜けたとしてもここにはレンジが見えていますからね、大した動きではないように思います。どちらかというとやっぱりこの下のサポートがすごく大事ですよね。これ割ってくるかどうか、今日しっかり買いが入って引きでくるんであれば 0.78 の20付近はサポートとして一旦を見ていくことになりそうですね。強い上昇トレンド、流れは止まっていますけども、サポートが見えてくるんであれば、まあ、足場を意識していくことになるかと思います。時間調整ですね。これは朝の動画でも触れたんですけどもね、昨日のこの売られ方があまりいい形ではなかったんですよね。高値をつけた後に安値をつける、短期的には波の反転も見えてくるような動きでしたから、少し嫌な感じだったんですけどね、今日に関してはちゃんとサポートはされていますね。ブルハにとっては一安心の動きかと思いますけども、ただこれまあ日足ね閉じてはいませんから、今日の夜の動き注目をしていきたいと思います。はい、こちらが15分足に4時間足を重ねています。まずは昨日の動きなんですけどもね、この一昨日の高値を抜けてきた動き、まあ、高値を更新しているんですよね。強いトレンドを見ていける環境になったんですけども、その直後にサポートを割るというね、すごく嫌な形で引けてるんですよね。
高値から見た売りの流れを短期的には見ていくことになります。今戻りは入っていますけども、過去にサポートされていたところに今ぶつかっているんですよね。このあたり売りが出やすいポイントでもあったりはすると思います。ここで今足場作ってますからね、この足場から下の方に抜けていればかなり嫌な形だったんですけどね、今日に関してはこのサポートは効いている状況、 0.78 の20付近、このサポートはロングをしていくんならばちゃんと見ていくべきポイントにはなってきそうですね。今日の朝、東京時間はこれ下の方何度も試していてね、抜けそうにはなっていましたけども、まあ、なんとかサポートされたという形は見えていますから、今日に関してはこの東京時間でできたこの足場、高い安を意識してチャートの方は見ていくことになりそうですね。ここからさらに買いが入ってくると、まあ、壁を抜けることになりますからね、ショートを見ている人は少し苦しい状況にはなってくるかもしれませんね。短期的にはちょうどブルベの分岐点じゃないですかね、 0.78 の4050付近、現在は短期的には下落の流れが見えていますからね、戻り売りを見ていきたい環境はあるように思います。レンジが見えていて、今の位置はレンジの上限、まあ、少し抜けてはきていますけどね、レンジの上限ということで、まあ、ショートを見ていけるような場所かと思います。ここからさらに買いが入ってくるかどうかは注目ですね。はい、こちらが5ドル円1時間足に冷やしを重ねています。円の弱さがやっぱり少し目立っていますかね、昨日は大きな売りが入っていますけども、今日再度買いが入ってきていますから、まあ、強い流れではありますよね。上昇トレンドは見えてきますけども、ただこの上髭というのを無視するわけにはいかないですよね。一旦は流れが止まったんではないかなと今は見ています。ただこの髭がすごく長いですからね、どこが戻りの高値になってくるのかというのがまだはっきり見えてこない。日足の壁を探すにはやっぱり時間もかかりますからね、この間は短期的な壁を見ていくことになりますけども、この短期的な動きが行ってこいをしていますから、まあ、そういった意味ではこの上の壁を探すのもすごく今は大変ですね。5ドル円、まあ、強い流れは出ていますけども、昨日の高値を抜けてくるとか、それぐらいの強い動きが出てくれば、また話も変わってくるとは思いますけども、僕はこれは調整局面で今は見ていますからね、買いは入っていますけども高値で買うことになるかもしれませんからね、少し買いを見ていくのは慎重には見ていきたいですね。夕方に入ってから円の売りは出てきて今は上昇になっています。まず見ていきたいのはこの戻りの壁ですね。どこが壁になってくるのか、僕はこれはもう調整局面として値動きを追っていきたいと思います。はい、こちらが15分足に4時間足を重ねています。チャートの方を見ていくと、昨日のこの大きな売り、これがちょっと気になるんですよね。まあ、サポート終わっているわけではないように思います。ただ今日に関してはもう値動きがなかったですから、足場が見えてきています。基準が見えてきていますんでね、トレードをしていくんであればこの上下の壁を意識して流れを見ていくことになりますね。個人的には僕はもう調整局面を見ていますからね、少なくともこういった戻りの高値、こういったところは売りが入りやすいポイントのように思います。対してこの下はサポートが見えていますから、上に抜けてくるのか下に抜けてくるのか、このあたりの動きを見ていくことになりますね。現状はすごく小さなレンジになっています。仮に上の方に抜けてきたとしてもね、戻りの高値がありますから、まあ、大した動きではないように思います。対してこれ下の方に抜けてしまうと、これはサポート割れにはなってしまいますからね、売りのトレンドになってしまうかもしれません。今は少し戻りが入ってサポートからは離れましたけども、このサポート割れる動き、こういったのはちょっと気をつけて見ていきたいですね。はい、ということで、今現在少しドルの売りは出ているんですけどもね、ただそれでもこの程度の動きです。今ここで足場を作っていますけども、完全に抜けているわけでもありません。もちろんこれ下の方に抜けてくれば、これはもうトレンドが出てくるかもしれませんからね、このドル売りは見ていくことになるかと思います。ただ今はまだサポート終わっていません。足場を作っています。この足場のすぐ上には今までサポートされていたところ、今は壁になっていますね。ドル買いを見ていくんならばこういった壁は抜けてこないとね、なかなか流れは出てこないように思います。あまりこの小さな動きに反応しないようにはしていきたいですね。売りが入っているといってもこの程度、抜けてくればもっと大きなトレンドは見えてくると思います。まずは動き出すまでしっかり待つことが大事ですね。動かないということは足場を作ることになります。上下に壁が見えてくることになりますから、その壁をしっかり把握はしていきたいですね。今回は以上になります。大まかな環境認識などは朝の動画でも触れています。概要欄の方にリンクの方を貼っていますので参考にしてください。それでは、今夜も頑張っていきましょう。